さんの時あたりから、はいはい、結構番組とか作品の損害賠償を芸能人ないしはその所属事務所が負うっていう報道が結構目立つようになってきて、あれって昔からあったんですか？でも昔からそれはもちろん、だって契約の時にはでも個人が映画と映画、例えばね今回の中止になったものあるけれどもサインするわけではないって、はい、事務所として受けるわけだから、はい、多分賠償金出たら事務所が全額まずクライアントには払いますよね。で、あとは事務所と新井被告の本人がどういう契約を、何か起こした場合は何パーセントとか何割とか、こういう時はどういうペナルティーとかっていうのが契約事項にはきっと書いてあると思うので、そうですよね、書いてなかった場合は話し合い、話し合い、なんか最近ね、あの高畑さんの時もそうでしたけど、なんか大体こう何億の損害賠償とか、うん、結構インパクトがね、あるから、インパクトありますけど見積もりですから、実質的にはまあ話し合いなんですよ。そうですよね。だからそんなどういうケースが起こるかっていうことはその契約に盛り込めないぐらいじゃないですか。アメリカのそのエンタメだったら、エンタメの世界だったら、うん、こんななんですよ。ああ、そうですか。万が一のことも含めて全部書いてあって、で日本のそれに対するペラペラですから、でそんなこと盛り込まれてないですよね。ですから何かあった時の時は話し合いで、その金額に関してもアメリカなんかだとこのギャラに対しての何パーセントって細かく決まってるんですけど、日本の場合はそこまで行ってませんから、最終的にこう例えばその事務所が負担できる部分は負担するとか、そういう話し合いで最終的に帰結すると思いますけど、ね、そうね、まあ、多少お付き合いの関係でね、まあ、色々あったりするそうそう、だから代わりの役者さん、同じ事務所の代わりの役者さんを出すことでちょっと安くしてもらうとか、やっぱりいろいろな方法を考えて、でも矢口さんも、まあ、自分は自分でちゃんとね支払ったっていう話をう、ね、うん、してるし、未だに払ってるっていう、偉いですね、未だに払ってるって言ってるっていう。